今回は死ぬ間際にタバコに火をつけるシーンに憧れるみんなの反応集をご紹介します。それでは、どうぞ。あれがやりたくて俺は今でも紙タバコを吸ってる。電子タバコじゃあのかっこよさは出せないんだ。サムネは本当はタバコ嫌いなのに対価としてタバコ吸わなきゃいけないという決まりがあって、最後の最後に契約者として能力を使った対価としてタバコを吸うってのが最高にかっこいい演出だったからな。これほどかっこいい死に際の喫煙シーンはなかなかお出しできるもんじゃない。かっこいいけどそんなに吸いたいのかとも思う。闇カスがタバコ吸って死んでるところ見たことないから気持ち悪くて吸うどころじゃない。往生際まで闇狂いだったなって葬式で言われそう。いやん、それうちのじいさんが死んだ時は誰もじいさんの話なんかせず遺産の分配で喧嘩してたからな。リアルで死ぬ時とか絶対タバコどころじゃねえ。作品の中でかっこいいのは同意。最後は流れ出た自分の気で消化するところまで含めてのかっこよさ。 3.11 の時津波から逃げられないこと悟って一服してるじいさんいたよな。人生最後の一本は味わい深いだろうな。フルメタでこんなことなら禁煙なんてするんじゃなかったって言いながら吸って死ぬテロリストいたよね。わかる。俺もいつか緊急時に人のバイクを借用して走り出すために大型バイクの免許取った。街でスケボーを持ってるやつもチェックしとけよ。急に追われたり、追わなきゃいけない時、すまん、ちょっと借りる、ってやらなきゃいけないからな。アニメ版のウルフウッドがうまいなって言って死ぬところ好きだわ。なんでウル系は死ぬのだろうか。ウルアニって呼び方初めて見たな。だいたいニコアニ呼びな気がする。し悪いな。俺も絶体絶命のピンチになった時は落ち着いて一服する度量を身につけたい。少しおしゃべりしないか。ヤクザをテーマにした作品でお互いのこと嫌いだしぶっ殺したいと思ってるけどタバコ吸おうとしたら火をつけたりつけてくれるシーン好き。気の味しかしないタバコって最高だよね。まあこういうのは俺がかっこいいと思えればそれでいいだからな。このシチュエーションでチョコレート味のタバコ吸わされるやつどっかで見たな。いや創作物でなら絵になると思うよ。そういう話かと思ってすれ開いたら自分がリアルでやりたいって話だったから、いや別にってなった。そもそもタバコ吸わねえし。いつか死が近づいたらまた吸おうと思って禁煙してる。めちゃくちゃかっこいいな。なんかとっておきの一箱持ってそう。最後のタバコがまずいものでいいのか。禁煙なんて無理してするもんじゃないぞ。漫画とか映画ではかっこいい、現実では非現実すぎて。そうそう、自分の死期を悟って気の置けない人間に死いくれねえかっていうタイミングがないのはそう。でもそれゆえにロマンはある。リアルにあったら煙でむせてむしろダサく死にそう。そこで昔はうまく吸えたんだがなとか言えれば味のある最後になる。大事なのはそれが言えるような人生を送ってたかそうでないかだ。サムネは確か能力の対価で吸ってるだけでタバコあんまり好きじゃないんよな。死に際でも契約を守ろうとする律儀さとも一家でタバコを捨てるところに人柄が見えてよき。外国だと死ぬ前に飴玉しゃぶることに修正されるんだぞ。死ぬまで自分を貫いたみたいな感じね。ゴルゴ13 25000年の荒野より、プロフェッショナルからプロフェッショナルへの敬意が見えてよいシーン。 APO の赤シュシュの最後が結構好き。一息吸ってポトって落ちて血だまりでじゅっと消えるのいいよね。実際血ですぐ消えるもんなんかな。逆に血で消えずに服に引火して火葬までやってのけるシーンとかあったら爆笑するんだけど、そういう漫画ないのかな。見たい。ギャグでなく最後の一本の着火で敵道連れに自爆なら洋画にあったと思う。周りにガソリン巻いてあったり爆弾仕掛けてたりして気づいた悪役が血相変える感じのやつ。トイレが爆発してラスボスの企みがおじゃんになったゲームなら知ってる。サイレンツーか？なんだっけ、トイレにタバコを吸うと引火爆発、東方界だっけ。やったやつって犬と一緒に元の世界に帰れたんだっけ、帰れなかったんだっけ。因果律の鉄塔がトイレに捨てた時の爆発で吹き飛んで平行世界だけど敵の脅威もない世界にワンコと飛ばされた。他の不穏要素抱えたり敵に囲まれて特攻したメンバーに比べたら平穏エンド。ただし人生は一から再構築。
漫画でも見たことある気がするんだけど、どうも思い出せん。ナルトの鹿丸みたいに片身のタバコで9のとどめ刺すとかいいよね。死んだ後で味方がタバコの箱とライター持って行ってエピローグで吸ってるやつ。ゲホッゲホッ、あーマッチーからの支援の行く先にカメラ動いてエンディング。あ、次。現実でも戦場ならあるぞ。酒飲みたいとかタバコや葉巻吸いたいって言ったやつを何度に取ったことか。傭兵に聞い、両来戦場らに聞いてくさ。だいぶ昔に読んだからうろ覚えでやや違うところあるかもだけど、最勇気の大僧侶、師匠を殺された後敵を探して放浪してた三蔵が闘牛中滞在してた寺の責任者。闘牛後寺を出た三蔵を狙って寺が妖怪の襲撃を受けたけど、自分が三蔵奉仕だっておとりになって敵と差し違えた。後半鐘を聞いて駆けつけ吹っ切れた三蔵に後のことは任せましたぞ。火の始末もなってタバコ加えたまま廊下に笑ってこと切れる。本編で三蔵がガスってるのはこの大僧侶と同じ銘柄。MGS4 のビッグボス、まあ実際に点けるのはスネークだけど、むしろそれが最初で最後の親子らしいやりとりで、 BGM も相まって何度見てもうるっとくる。死ぬ間際にって趣旨とは違うけど、致命傷を負ってるキャラが加えてたタバコが地面に落ちて火が消えることで命も10日も一緒に消えましたみたいなシチュエーション結構好き。昔のドラマとかにもあるけど、あえて顔は映さないやつ余韻がある。サムネみたいな感じで戦った後に吸うのはやってみたいけど、現実だと老衰や病気で死ぬんだろうし、タイミングとかもろもろ難しいよな。じいちゃんの親父が自宅で見取られた時に、最後になるからタバコくれって一口だけ吸って亡くなったそうだけど、現在だとなかなかないだろうね。これ思い浮かんだ、死んでないが。ジョージいいよね。男の執念、20本入りはめちゃめちゃかっこよかった。あの煽りがたまらない。ジェットマンのグレーは異質も異質すぎる。クソほどかっこいいけど。そもそもヒーロー側のブラックがタバコ、酒、ギャンブルありの攻めた作品だからな。イカサマランブルで仲間を救出することもあったからな。これは天宮人道心でなかったけどな。人間としては死んだじゃんって書こうとして、できてるんだから人間としても死んでなかったわ。なんでかっこいいか、誰か言語化できる？死ぬけど、余裕を持っていてまるで死を気にしてないように見えるからとか。なぜかっこいいのか深く考えてもピンとこないが、そういう終わり方への憧れ的なものがあるのかな。喫煙者にとって喫煙が快感だと考えたら、行き際にスカッと決めて幸せな気持ちで昇天するわけだろ。最後の一義のカタルシス。